祠ですね。てかこれ祠扉開いてるけど大丈夫？すっごい古くて雰囲気のあるトンネルではあります。過去にびっくりだったと思います。うわ、奥に仏壇が見えますね。騒がしくしてしまってすいません。今回このはい、というわけで早速行きましょう。メリーさんの家。この場所はですね、過去に一住があったと言われています。夫婦と子供一人の3人で暮らしていたらしいんですが、お母さんがまず夫にして、その後子供にして、で最後はで、この場所に来るとですね、中にピアノがあるらしいんですけど、そのピアノを弾くと、ま、精神に異常が出ると。で翌日になってタダリに会うといった噂がありますね。あー、見えましたね。うわ、いや、すごってか、もう屋根落ちそうですね。危な。失礼します。待って、入って速攻めっちゃ嫌なもん目に入った。嘘やろ、仏壇そのまま残ってますね。しかもめちゃくちゃ立派なやつ、そのまま残されてます。で、前回この場所にヤーカーさんが一人で来てるんで、今回は僕が一人で行きましょう。というかこれ床抜けてるけど大丈夫？ちょっとこっちからじゃなくてこっちから入りましょうか。この横の方から入りましょうか。では失礼します。こんなボロボロでしたっけ前回。うわぁ、奥に仏壇が見えますね。うわ、すごっ。全部当時のまま物は残されているんですが、このもう仏壇とかもね、それに添えてあったこの、まあ、造花とかもそのまま放置されてますね。うわ、もう外丸見えですね。ここここまで崩れてた？2階どうやって行くのこれ。やっぱな椅子、これもともと旅館なのかな。下が旅館で上が自宅みたいな。ただ仏壇これ前回見た感じ、こんな前に倒れてなかったですよね。あ、もう階段完全に落ちてますね、これ。あ、ええー。いや、そういうことか。だから階段がないのか。いや。階段が完全に落ちて、誰かがこれ、はしごかけてますけど、その天井も剥がれてますね。いや、家ですね、やっぱり。もともと旅館かなんかやった建物を、
家として使うようになったのかなと、そう思います。それにしても本当にそう思いますね。ただ本当にめちゃめちゃ静かで物音一つないですね。だからこういう廃墟って、まあ、普通に自然にこのバキって言ったりとかそういう音はすると思うんですが、そういったのも一切ないですね。ただこのインパクト本当にすごいです。そうですね、今のところ特に変わった現象は起きてないですね。ただこの場所 ST スタジオさんも来ていまして、まあ、声が入っていたりとか、たつきさんがギブアップしていたりとか、結構ね数々の現象が起きていましたので、僕もちょっとここ一人で、ね、検証していきたいと思います。ではスピリットボックスやっていきます。いただきます。こんばんは。騒がしくしてしまってすいません。今回この場所にちょっとここにおるのは何でしょう。もう一度よろしいですか。なぜこの場所にいらっしゃるんですか。しまってすいません。今回この場所にちょっとなぜこの場所にいらっしゃるんですか。わかりました。ありがとうございました。確かに雰囲気はすごくあって、見た目もすごいんですが、本当にね、静かなんですよね。ちょっと定点カメラとかセンサーライトとかそういうものを置いて、ちょっと長めに検証してみましょうか。皆さんこんばんは、リアカズです。今回はですね、加瀬隧道、こちらにやってまいりました。こちらの場所がですね、約140年前に作られたトンネルと言われてまして、もう全てレンガ造りみたいなんですね。この場所では男性の霊、女性の霊が目撃されているみたいです。ただ僕は今その加瀬隧道からおおよそ200メーター下った場所にいてます。なぜこの場所にいてるかと言いますと、この竹やぶの中に形状跡があるみたいなんですね。まあ、加瀬隧道からは200メーター下ったところにはあるんですが、まあ、どうやらこの大谷形状跡っていうのがもともとその形状だったことから、今そのトンネルにその霊が集まってるんではないか、そういうふうに言われているみたいです。まずはちょっとこちらの、形状跡を見に行ってみましょう。まあ、よく僕たちが行く形状跡のなんか雰囲気ではなくて、今はその社を供養するための地蔵さんが立ってるっていうふうに書かれていたので、あ、これですね。はいはいはい、本当に、すごい大きい地蔵さんですね。ここに石碑があって、
祠ですね。てかこれ祠、扉開いてるけど大丈夫？で中にはですね、コップと数珠とあとこれお経ですかねが中に置かれています。これ開いたままで大丈夫かな。やっぱあれなんですね、入れなくなってますけど、こう橋がかかってるじゃないですか。でこれ耳を澄ましてもらったら、近くで川が流れてるの分かりますか？まあ、要するにこの橋の下がまあ川なんですけど、やっぱり昔のこの形状に選ばれる場所っていうのは、まあ、よくそのまあ斬首形とか、まあ、いろんな形があると思うんですけど、その手に血がついたりとか、まあ、そういう血を川で洗うっていうふうにもやっぱ言われてるじゃないですか。なのでやっぱりこういう川のすぐそばに形状を作るもんなんですね。今あんまりめちゃくちゃちっちゃい川なんだ。幅1メーターから 1.5 メーターぐらいのすごい浅い川ですね。でちょうどこの赤いコーンが立ってると思うんですけど、そのコーンの向こう側にさっきの形状跡があるんで、まあこの辺りで、まあ、血を洗っていたのかなと。まあ、雰囲気あるって言ったところで、まあ、夜の山はこんな感じですからね。では、これから200メーター上がったその海水のそちらに向かいたいと思います。はい、ということで到着しました。こちらが河瀬隧道ですね。これ石が積み上げられたトンネルですね。ただやっぱり約140年前に作られたトンネル、すっごい古くて雰囲気のあるトンネルではあります。早速中に入っていきたいと思います。ちょっと風が強いですね。すごい、やっぱりこの石の隙間から水が出てきてて、湿度はすごい高そうですね。あらかじめちょっとセンサーライトも入り口に定点カメラを置いてますので、2箇所設置した状態で進んでいきたいと思います。まあ、今回はちょっと一人でこの場所に来てますので、まあ、通常2人で来る時よりも、まあ、ちょっと現象が起きてくれると信じてます。すごいですね。やっぱりでも怖いっていうよりも、やっぱ古いトンネルで極力その雰囲気を残したいのか、天井に電気一つもついてないんですね。なので今明るいライト使ってますけど、ライトがない場合真っ暗です。これは何なんや。すっごいリアルですね。これ隙間からなんか覗けるんですけど、本当に石が積み上げられただけで、この中はもうゴロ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 石が転がってますね。案外何かあったらすぐに天井崩れそうな感じなんですね。なんか情報では200メーターぐらいって書いてたんですけど、案外下の方にあったんで、ここまでわざわざ上がってくるのかなっていう感じなんですよ。基本的にトンネルに霊が集まりやすい理由っていうのが、もう皆さんがいつも動画を見てもらってるのでご存知だと思うんですけど、トンネルの形状にまあ理由があるんですよね。
トンネルって、まあ、こことかもおよそ200メーターぐらいはこれありそうなんですけど、やっぱり長くなればなるほどこの真ん中に、山の中に作られてるんで圧がかかるじゃないですか。なので、その圧がかかった分中がへこんでるんですよね。なので真ん中にこの霊がこの吸い寄せられるみたいな、そういう感じらしいんですよ。まあ、プラストンネル内っていうのはやっぱりこの湿気がどうしても多い場所なんで、霊としてもやっぱり居心地がいいみたいなんですね。ただですよ、先ほど僕が行ったその形状跡っていうのがすぐ下にも川が流れてるんですよ。なんならもう形状があった場所から30メートルぐらいじゃないですか。近くに、まあ、水辺があるんであれば、そこに霊体が止まるはずなんですよね。側が表なんですかね。仮設移動書いてますね。でここからは、トリフィールドを使っていきたいと思います。今のところ反応はなしです。これを胸ポケットに入れておきましょう。にしても作りすごいな本当。140年前に作られたトンネル、すごいですね。極力物音を鳴らさずに静かに歩いて耳を澄ましてるんですが、特に何もないですね。あっという間ですね。ゆっくり歩いて往復15分ですね。ではここからはですね、ちょっとスピリットボックスと写真の方を撮っていきたいなと思います。ただまあ現時点でこのトンネル何か感じるものがあるかって言われたら全くですね、トリフィルムの反応も特にないですし、まあ、湿気の多い場所ではありますし人が来ない場所でもあるんですが、特になんか嫌な雰囲気があるのかって言われたらないですし、特別何かあったかって言われたら何もないですね。ちょっと検証を続けていきましょう。もし今近くにいらっしゃいましたら返事いただいてもいいですか。こんばんは。今近くどなたかいないですか。このままちょっとスピリットボックスをしながら中に入っていきたいと思います。こんばんは。どなたかいらっしゃらないですか。もし僕が横を通り過ぎたとき声かけていただいたりとかできますか。全く反応はなさそうですね。はい、ということで一応まあここに着いてから1時間半ぐらいも撮影をしてるんですが、今のところ特に何か現象は起きていません。
で、オープニングで行ったあの大谷処刑場の方ですかね、あの処刑場跡のとこの方が、正直何か感じるものがあるかって言われると、もうそこが唯一あったかなっていうような印象です。まあ、一応まあここまで来て検証1時間以上やってますんで、最後ちょっと定点カメラだけ置いた状態で、カメラを放置していきたいなと思います。一旦僕もちょっと山を下ります。めっちゃ普通の街中やな。そうですよね。何でも聞いて。何も知らん。何も知らん。見てこれ。うわ、怖ない？ちょっと足元めちゃくちゃ危ないわ。20部屋のうち3部屋がとにかく危険っていう。え、こっちトランシーバー触ってないんですけど。え、今も聞こえてんの？ちょっと待って。反応してる。下で反応してる。